南の島のハメハメ派大王、ハメハメ派大王イエイ。南の島の大王はその名も偉大なハメハメ派、ロマンチックな王様で、風のすべてが彼の歌、星のすべてが彼の夢。ハメハメ派、ハメハメ派、ハメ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 派。南の島の大王は女王の名前もハメハメ派、とっても優しい奥さんで、朝日の後で起きてきて夕日の前に寝てしまう。ハメハメハ、ハメハメハ、ハメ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 ハ。南の島の大王は子供の名前もハメハメハ、学校嫌いの子供らで、風が吹いたら遅刻して、雨が降ったらお休みで。ハメハメハ、ハメハメハ、ハメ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 ハ。南の島に住む人は誰でも名前がハメハメハ、覚えやすいがややこしい。会う人会う人ハメハメハ、誰でも誰でもハメハメハ。ハメハメハ、ハメハメハ、ハメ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 ハ。ハメハメハ、ハメハメハ、ハメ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 ハ。